皆さんこんにちは、マキワリアウトドアグループのランバージャックスの代表岡本達です。今日はこれからですね、夏に向かって、水難の、事故が増えてきますので、そのための、製品を一つご紹介します。こちらが、モンベルの、スローロープっていう製品です。これはですね、水に、落ちた人を助けるための、救助用具でして、バッグの中にロープがこうやって入ったコードになってます。で、これ長さが、この商品は20メートルで、このロープが入ったバッグをですね、ロープの重みを利用して水難に遭ってる人に水の中に向かってこう投げると、そういう製品です。皆さんこんにちは、マキワリアウトドアグループのランバージャックスの代表岡本達です。今日はこれからですね、夏に向かって、水難の、事故が増えてきますので、そのための、製品を一つご紹介します。こちらが、モンベルの、スローロープっていう製品です。これはですね、水に、落ちた人を助けるための、救助用具でして、バッグの中にロープがこうやって入ったコードになってます。で、これ長さが、この商品は20メートルで、このロープが入ったバッグをですね、ロープの重みを利用して水難に遭ってる人に水の中に向かってこう投げると、そういう製品です。で、大体ですね、水遊びするときに、水際にロープ1本がないっていうことがほとんどだったと思うんですね。ところが、カヌーですとか、そういう、危険が伴うようなスポーツのときは必ず、こういう道具を持って、激流に挑んでます、カヌーの人たちは。で、実際に水難っていうのはほとんどの場合が激流ではなくって、こういう穏やかな川とか小川、そういうところで起こるんですね。ですんで、一般の人もぜひこのですね、スローロープ、そんな高いものではないので、必ず水遊びの場合にはですね、カバンの中に入れていってもらって使ってもらえればと思います。で、使う時のですね、コツっていうか注意がありまして、持って行ってもですね、例えばこれが車の中にあっても仕方がないんですね。ですんで、持って行ったら必ず水際に置いといてください。それが一つ目。あとはこのロープなんですけれども、最初の1回目が非常に投げやすいです。ですが2回目以降はロープが出た状態になりますので、飛ぶ距離も非常に短くなってしまいますし、コツがいります。だいたい半分ぐらいの距離しか飛ばないと思ってくださって結構です。ですので、必ず1回目の投擲で救助者に届かせる、これが、大事なところです。で、もう一つ、このロープはですね、浮くようにできてます。で、柔らかい素材でできてますので、救助者に対して投げるときは
当たっても大丈夫ですから、救助者に当てるつもりで投げてください。で、どちらかにずらすとすれば、大体まあ川流れているものを捕まそうとして上流に投げてしまうことがあると思うんですが、反対です、下流側に投げてください。ずらすなら下流側です。溺れている人は上流側に向かって泳ぐってことは難しいんですね。逆に下流側っていうのは流れを利用して比較的簡単に手を伸ばして泳いでいくことができます。ですので救助者、非救助者ですねをまっすぐ狙って狙うならちょっと下流寄りに投げてください。投げる時のコツですけれども、必ずロープをある程度1メートルから2メートルぐらいですね出して投げてください。で、こう固定してはいけません。固定して例えばですね腰にこう回したりして投げます。するとこれを投げた後に非救助者がこれ引っ張りますから、ものすごい水の力もかかりますんで、自分も水の中にこう引き込まれてしまいます。ですんでその分の余裕を残した1メートルから2メートルぐらい長さを取って、しかも手の抵抗だけで持つようにしてください。で、強い力で引かれたらちょっとずつリリースするとか下流にずれるとか、そういう調整をしてだんだんと岸の方に引き寄せていく、そういう使い方です。で、第2投目なんですけれども、ロープが全部出た状態になります。この長いロープがですね全部出た状態で、これだと飛びません。で、これを飛ばすのにどうするかっていうと、この袋のですね下半分、ここがここまでメッシュなんですけれども、ここからは目の詰んだナイロンになってるんですね。ですんでここに水をすくって水を入れてすぐに投げる、水流れていきますからすくってすぐに投げる、これが、2投目以降のコツです。で、もう一つ大事なことがありまして、この下にロープが溜まってる状態になりますが、このまま投げると石に引っかかったり水面の抵抗でですね全然飛ばないんですよ。ですんで2投目以降投げるときは、まずはロープを束ねてですね飛んでいきやすいように手で保持して、それから投げてください。やり方はヨットの人がよくロープ束ねるのに使うんですけども、こういう感じですね。これが一番早いです。で、ロープの端っこ、これになります。これを手にかけて、で、こう持って、これで水をすくって投げます。